ングも出し惜しみせず、ね、これも負けたら終わりだから、まあ、しっかり、勝ち切るためにしっかりまずハードワークっていうところをしっかりやりましょう。シーズン初めの一発目、しっかり責任感持って全員で戦っていきましょう。よし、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 オッケー、ステップしながら行こう。2ステップでーす。はいやってことや。風がちょっと嫌なのかな。ディフェンスラインはボール回しの時しっかり強いこと割と止まりやすい。いきます。3、2、1、もう1枚いきます。3、2、1、 OK です。よいしょ。ひでえ、なんか、いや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 
が勝て勝て勝てまあ、PK はね、まあ、なってしまった時点で、まあ、どう転ぶかなっていうところはあったけど、やっぱり、まあ、中でね、まあ、マスターも本当にいい雰囲気作ったから、本当にこう、楽しむような、ああいう雰囲気俺はすごく好きだから、まあ、ああいう風にね、ゲームの中でもね、別にこう、チャラチャラしろとは言わないけど、やっぱ、ああいう意味で、いい意味でね、サッカーをこう、楽しむ、ゲームを楽しむ、ああいう気持ちはすごく大事だと思うし、いい余裕にもつながると思うから、まあ、そこはすごく大事にして、やっていきましょう。本当に、勝ってよかったです。あらしゃ。ちょ、みんなから何かありますか。はい。よし。いらっしゃいませ。居酒屋ヒムさんでございます。当店は韓国料理居酒屋をやっております。主に白菜キムチをおよび、カッテーキ、ユラギンチ、ネイギンチ、種類豊富であります。ぜひ来て食味してください。また肉料理も結構揃えておりますので、鍋料理とか今の寒い時期ですのでね、ぜひまあ、来られてください。よろしくお願いします。お待ちします。